皆さんこんにちは、証券ママです。今日は大根しりしりを作ります。人参で作るのが定番ですが、大根で作ってもとっても美味しくできます。とっても簡単で美味しいので、ぜひ最後までご覧になって作ってみてください。それでは材料です。まず大根ですね。これがだいたい皮ごと 300g ぐらいあります。それから卵が2個、それからツナ缶ですね。これが1缶、これオイル漬けの方のツナ缶1缶、これ 70g です。それから万能ネギが1本と、あと白ごまですね。これだいたい大さじ1から2、これお好みです。あと調味料の方です。醤油が大さじ1、それから本だしがだいたい小さじ2分の1から1です。それからあとはサラダ油です。材料は以上です。はい、まずね、大根は皮を剥きます。今日はね、厚く剥かなくてもいいです。普通にね、こういった皮剥きでね、ピーラーで剥いてください。はい、こんな感じに大根の皮を剥きました。そしたらね、これをだいたい5ミリくらいの千切りにしていきます。これ輪切りにしてからでもいいですし、縦に切ってからでもどちらでもいいです。今日はね、私は輪切りにした方が多分切りやすいので、5ミリぐらいのまず輪切りにします。そしたらね、これね、5ミリぐらいの千切りです。こんな感じでね、全部5ミリぐらいの千切りにしました。そしたらね、ついでにここで万能ネギもね、小口切りにしておきます。はい、それでは作っていきます。まずね、フライパンにサラダ油をね、小さじ2ぐらい入れますね。今日はね、ツナ缶の油もあるので、はい、小さじ2ぐらいでいいと思います。そしたら火をつけます。はい、そしたらね、フライパンが温まったので大根を炒めていきます。はい、これでね、大根がね、そうですね、これ好みなんですが、透明感が出てきてね、柔らかくなるまでこうやって炒めていきます。ここちょっとね、時間かかりますけれどもね、これもお好みの硬さでいいと思います。こう、大根がこうしんなり曲がるくらいの硬さでしょうかね。じゃあね、しばらくこれ中火で炒めていきます。もうね、だいぶね、大根がしんなりしてきました。今これでだいたい3分30秒ぐらい炒めました。こう大根がこうちょっとこうしんなりね、こうしてきますよね、こんな感じに。はい、こんな感じになったら火を弱めて、ここにツナ缶ですね、これ油ごと入れてしまいます。そしたらさらにまたね、炒めます。もうね、大根がこんなにこう見てお分かりになるでしょうか、半透明になってもうしんなりね、できました。これ一つね、食べてみてみるといいと思います。こんな感じの、まだ歯ごたえがある程度の感じまで炒まったら、ここでツナ缶を入れてひと混ぜしたら、そしたら調味料を入れていきます。今日はね、とっても簡単です。醤油を大さじ1入れます。はい、それから本だしですね。本だしがだいたい小さじ2分の1から1ですね。今日はじゃあ2分の1ほど入れます。はい、でこれで調味料全体に絡ませます。もうね、ほとんどこれでもうね、美味しいと思いますが、はい、こんな感じでね、大根もしんなりしてね、もう火が通りました。そしたらここで卵2個ですね。
これを溶きほぐして、そしてね、全体に回します。はい、そして火を中火ぐらいにして、これでね、あの卵がポロポロになればもう出来上がりです。はい、こんな感じね、卵がポロポロになって火が通ったので、もうここで火は止めてしまいます。はい、そして万能ネギを入れます。トッピング用はね、少し残しました。はい、そしてごまも入れます。白ごまを大さじ1から2ですね。お好みでごまをね、大さじ2ぐらい入れましょうかね。はい、はい、そしたらね、もうこれ火は止めてありますよ。そしてこれで混ぜます。はい、これでもう出来上がりになります。とっても美味しそうです。はい、それではね、出来上がったので盛り付けますね。水分も出てなくてね、とっても美味しそうにできています。はい、こんな感じにね、盛り付けたらね、ちょっとね、あの万能ネギ少し残しておきました。これもね、上からパラパラパラっとかけますね。はい、こんな感じで大根とツナと卵の炒め物、大根しりしりの出来上がりです。はい、こんな感じに美味しそうにできました。人参しりしりっていうのがね、結構定番ですがね、この大根でもね、こんな感じに作るととっても美味しいです。ぜひ作ってみてください。はい、それではね、出来上がったのでいただいてみたいと思います。じゃあね、ちょっとね、いただきますね。じゃあね、こんな感じです。いただきます。うん。大根のね、歯ごたえも十分残っていて、柔らかくなりすぎずにとっても美味しいです。うん。このね、大根とね、このツナ缶がね、このツナ缶の美味しいね、この汁とか油を全部ね、この大根が吸って、あとね、卵もね、これ全部これ絡まってすごく美味しいです。これ本当にあの、おつまみにも美味しいですし、ご飯のおかずにも美味しいですし、本当食べ出したら止まらない美味しさです。人参しりしりならぬ大根しりしりって感じで、これとても美味しいです。ぜひね、簡単なので作ってみてください。もう一口いただきます。うん、皆さん、ご視聴ありがとうございました。他にも大根を使ったレシピの動画もたくさんあるので、よろしければ概要欄に貼っておくので、ご覧になってみてください。それでは皆様、お元気で、また次の動画でお会いしましょう。証券ママでした。